NTT ドコモの Android スマートフォンで利用できるしゃべってコンシェルは、会話をするように話しかけると代わりに調べ物をしてくれたりするクラウドサービスです。質問をすると Wikipedia の項目や教えて Goo の Q&A を表示してくれたりします。では早速試してみたいと思います。東京スカイツリーの高さは？東京スカイツリーの高さはでご質問を受けたまわりました。私の知っている情報では東京スカイツリーの高さは634メートルです。これが噂の武蔵ってやつですね。人気のゲームアプリを教えて。ゲーム検索で人気ゲームアプリをお調べします。あ、これ知ってる。一番人気の和菓子は？一番人気の和菓子はでご質問を受けたまわりました。私がインターネットでお調べした中では1位はいちご大福です。あ、4位も塩大福だ。編みぐるみって何？編みぐるみって何でご質問を受けたまわりました。ウィキペディアでお調べします。かわいい。こんな感じでちょっとした疑問を解決したいときにしゃべってコンシェルはとても役に立ちます。アプリは D メニューから無料でダウンロードできるので、まだ体験していない方はぜひお試しください。